ここ奈良県の吉野地方では杉植林の歴史は500年前に遡ります。吉野杉はまあこう見ていただいたら分かるように、1ヘクタールあたりに、1万本から1万2000本ぐらい、植林するんですね。で他の地域っていうのはだいたい1ヘクタールあたり3000本から3500本、だから3倍ぐらいやっぱりその植林の本数が違うんです。でその植林の本数が違うんで、幾度となく間伐をね繰り返して繰り返して、で年輪を細かく均一に育てていくという、それをまあ100年、150年、まあ、200年、一番古いやつです、川上やったらもう497年、約500年ですね。それぐらいまで密植、多間伐という方法で、吉野の杉は植えられて現在に至ってます。未来を語れるっていうことはやっぱり過去があるからなんですね。で今がある。だから吉野はやっぱりそうやって先人が500年の歴史を刻んで、来てくれた地域なんで、これから500年先、また1000年先、見据えたことができる地域だと思います。そっからですね。越えた。黒滝村に19年前に移住してきた梶谷さん。山での仕事は彼のライフワークとなりました。今日さっき切った木っていうのは80何年生っていう木なので、だから本当に昭和の初期とかぐらいになるんですかね。戦前ですよね。本当にその頃の人がやはり植えた木なんですよね。よく林業三代とか言うんですけどね。それだからこそ全部僕たちがした仕事っていうのはですね、木の中に記録されていくんですよね。木が成長する中に。だからやっぱり恥ずかしい仕事はできないなっていうのがありますし。川上村では吉野杉の特徴を生かして無形民俗文化財に指定された樽丸作りを行う春増さん。私はこの村で生まれて育って、吉野林業のためにとか吉野林業をするために村へ帰ってきたっていうよりも、自然とその中で溶け込んで生活することが、まあ、自分にとって心地が一番良かった。下市町の里の工房で若き職人を育てる徳永さん。杉なんていう普通家具には使わない木なんですよ。ところがね、作ったら本当に綺麗だった。それで初めてここに来て杉の材料をなんとか入手しようと思って、いいものをね、カンナで木の良さを出すっていうのをね、たくさん作っていくっていうことができたらね、これは一つの産業になると思ったんです。吉野杉の存在はね、僕にとってはやっぱり人をつないでくれる大切な命、人をつないでくれる一つのものっていうのがいいかな、そんな感じかなというふうに僕には思ってます。吉野杉を中心にそのブランドを世界に届ける人々の息吹はそれぞれの場所で今
つながり始めています。ここに美しき日本があります。